ちょっと待ってください。レクサス LBX、UX、もしくはハリアーなどを購入検討されている方、朗報です。その予算があれば、実はレクサス NX にも手が届いちゃうんです。ということで、今回は隠れ高コスパ車両であるレクサス NX250 にスポットライトを当てて、私独自の視点から他のモデルとの比較をしていこうかなと思います。今回の動画を見れば、あなたも NX250 マニアになれること間違いなしですので、ぜひ最後までご覧ください。はいどうも、ゆちチャンネルです。レクサス関連や独自の比較系動画など自由気ままに発信してますので、よかったらチャンネル登録で応援お願いします。では早速ですね、比較していきましょう。今回詳しく解説させていただく車両はこちら。レクサスの中でも人気の高い SUV、レクサス NX となります。その中でも今回は250です。レクサスの中でもエントリーグレードであって、一番車両価格が安いモデルとなっています。価格はなんと485万円と、NX の他のモデルと比較すると圧倒的にリーズナブルな価格設定となっています。一応参考までに他のレクサス車、ライバル車との価格差もお伝えします。レクサス LBX は車両本体価格460万円、UX300H バージョン C だと480万3000円、ハリアーガソリンモデル Z レザーパッケージで433万8000円となっております。LBX だと25万円、UX では5万円、ハリアーでは約50万円上乗せすると、実はですね、NX にも手が届いてしまうんですよね。確かに NX のモデル展開の中ではベースグレードとなってますし、これから詳しく解説していこうと思うんですが、装備内容が上位モデルと比較すると結構寂しい内容となっているのも事実です。ですが、高級装備などにそこまでこだわりのない方、上位グレードを購入する予算は少し難しいんだけど、レクサス品質オーナー体験味わってみたい方、3年もしくは5年以内に乗り換えるつもりで購入するのであれば、ガソリンモデルですし、海外輸出規制の観点からも結構コスパよく購入できるのではないかなと思います。そんな NX250 ですが、詳しいパッケージ内容はどうなっているのか、皆さん他のモデルと何が違うのか説明できますか？売れ筋であるハイブリッドモデルであれば、装備や機能面を熟知して見える方もいらっしゃると思いますが、なかなかベースグレードとそれ以外で何が違うのかよくわからない部分も多いと思います。ということで、250の機能や装備に関してどういった機能が非装着なのか、そちらを詳しく説明させていただこうと思います。他のモデルとのさらなる比較検証は今後やっていこうと思います。この車両と比較してほしいとかですね、要望があればぜひコメントお願いします。皆さんの250の評価もですね、よかったら合わせて教えていただけると嬉しいです。ではまず車両スペックから見ていきたいと思います。全長全幅全高はご覧の通りとなっております。エンジンは直列4気筒 2.5 リッターとなっていまして、最高出力は201馬力となっていて、エンジン単体で見ますとハイブリッドモデルのエンジンと比べてですね、11馬力も性能がアップしています。燃料はレギュラー、燃費はカタログ値で WLTC モードで 14.4 キロとなっています。別に悪くはないですよね。レギュラーで経済的ですし。気になるのは加速感と、あとエンジンノイズですね。そして電子制御式の8速オートマの変速ショックがどこまで伝わってくるのか。このあたりは今後試乗をしてみて確認したいなと思っています。続いて外観の装備を見ていきましょう。250では F スポーツの設定がそもそもありません。F スポーツを選びたい方は350もしくはハイブリッドモデル PHEV モデルからでないと選べませんので、この辺は注意していただきたいかなと思います。ということで、まず一番の違いはここです。ヘッドライトになります。250では三眼ではなくてですね、標準ヘッドライトが単眼仕様となります。これに伴ってアダプティブヘッドライトではなく LED ヘッドライトとなりまして、ローハイの自動切り替え機能にとどまるということです。コーナリングランプも非装着となり、三眼ライトはオプションで選択することもできない仕様となっています。私としてはここはちょっとバッドポイントですね。やっぱりレクサス好きであれば三眼ヘッドライトっていうのは憧れてしまいます。
そしてなんと年次改良後の目玉となったものの一つ、フェンダーカラードアーチモールも250では装着されず樹脂のアーチモールとなっています。ここも結構大きな違いですよね。こちらはオプションでの装着は可能となっています。続いて足回りはどうかというと、タイヤが18インチとなりまして、選べるホイールデザインにも制限があるんですが、オプションで20インチに変更することができるようになっています。外観の大きな違いはこの辺りとなっています。続いて内装について見ていきましょう。シート色はブラック、ダークローズ、ヘーゼル、この3色展開となっています。他のモデルですと白系の内装も選択できるんですが、250では選べない仕様となっています。またシート素材も本革ではなく LTEX、つまり合皮となります。見た目的にそこまで大きな違いは感じませんので、この辺りは許容できる方も多いかもしれないですね。細かい部分なんですが、本革のシフトノブ、こちらのサイド部分に関しても250では合皮となります。メーターですとかヘッドアップディスプレイ、スカッフプレート、ハンドルヒーター、全席のシートヒーターとベンチレーション、レクサスプライメートコンシェルジュ、そして年次改良後で嬉しい標準装備となった14インチの大型ディスプレイナビプラス、この辺りの装備は全て標準でついてきます。しかしここで気をつけなければいけないことがあります。250では後席電動格納シートおよび後席シートヒーター、マーク・レビンソンプレミアムサウンドシステム、デジタルインナーミラー、置くだけ充電、デジタルキーといったですね、メーカーオプションをつけることができないということです。ここはちょっと悲しいですね。この辺がオーナー好みで選べたならば、250の魅力もより上がったと思うんですが、残念なお知らせはね、まだあるんです。パワーイージーアクセスシステム。これはエンジンをオンにすると自動でシート調節してくれたり、エンジンを切ると運転者が降りやすいようにハンドルですとかシートが自動で動いてくれる機能のことです。それとインテリアイルミパッケージがつかないっていうことによって、ドアトリムとフロントコンソールトレイには照明がつきません。全席の足元 E ラッチのインサイドドアハンドルには照明はつくんですけど、レクサスのマルチカラーなどの色変更はできない仕様となっています。フロント席のカーテシランプも装着されません。ここもやはりコストカット感が感じられる部分となっています。今までお伝えした機能は日常のカーライフをより快適にしてくれる機能ですので、こういった機能がそもそも選択することができないっていうのはちょっと痛いですね。続いて予防安全装備について見てみましょう。まず緊急操舵支援、フロントクロストラフィックアラート、レーンチェンジアシスト、これらの機能はつきません。車両接近通報装置、アドバンストドライブなどの自動駐車機能ですとか周囲物センサー、こちらも装着することができない仕様となっています。ヘッドランプクリーナーも寒レ地仕様をつけないと装着されない仕様となっています。やはりここでもですね、グレード差がそのまま機能面に反映されてしまっているなと感じます。しかしですね、こういった機能を日常的に多用する方って、案外少数派だったりすると思いますので、ないならないで別にそこまで気にならないっちゃ気にならないかもしれないですね。ということで、今までお伝えした内容が250には装着されない装備だったり、そういった機能となります。皆さんはこの内容を聞いて250をどう評価しますか？一応参考までに250バージョン L との価格差もチェックしておきましょう。バージョン L の車両本体価格は568万6000円となっています。ベースグレードとの価格差は83万6000円となります。この金額を上乗せすると、今までお伝えしてきた装備や機能はほとんど標準で装備されます。メーカーオプションについても選ぶことができるような、そういった仕様になるわけです。どうでしょうか？皆さんはこの価格差をどう捉えますか？ここで250の実際の乗り出し価格を参考までにお伝えしようと思います。付けたオプションはですね、ご覧の通りとなっています。パノラマルーフ、こちらはルーフレールとセットオプションとなってまして、20万9000円。純正フロアマット、9万3500円。ドライブレコーダー、4万2900円となっています。
では、この内容で諸費用を含めた乗り出し価格は一体いくらになったのかというと、結果は総額546万7840円となりました。バージョン L の車両本体価格よりも安い金額でなんと購入できる結果となったんですよね。今回の結果と内容をご覧になってどう思われるのかっていうのは個人個人の価値観だと思いますので、それぞれで判断していただければいいかと思うんですが、一応総括としてですね、私個人の見解もお伝えしようと思います。私個人としてはですね、ベースグレードを購入するならバージョン L を選ぶと思いますね。価格差で見ると約83万円なんですが、標準でついてくる装備内容がやはり結構充実していると思います。私は自称車好きの会社員ですので、他の人よりも多少こだわりが強いと思ってます。個人的に推しの装備としてはなんですが、まず三眼のヘッドライト、そして電動オートスライドアウェイ機能、あとマルチカラー対応のインテリアイルミパッケージ。特にこれは年次改良後は従来より明るさ3倍増しなんで、夜のドライブの雰囲気も絶対良くなると思います。フェンダーカラードアーチモールについてもオプションだと16万4560円とかなりね高額オプションなんですよ。でシート素材も本革となりまして、予防安全装備については全て標準装備になってきます。ちなみにバージョン L に先ほどと同じオプションを装着した際の乗り出し価格はというと、総額632万4340円となりました。ベースグレードとの価格差は85万6500円となってます。私は結構車へのこだわりが強いので、充実した装備内容の方を重視してしまうんですが、コスパだけで見たら250のベースグレードもおすすめかなと思います。ガソリンモデルは海外輸出にも強いですし、海外の方は日本の方と違ってそこまで充実した装備がなくても購入される方も一定数いると聞いたことがあります。余計な装備がついてない分ですね、リセールでもその分得するような気がしてしまいます。ただ、国内販売だけだとちょっと不利かなとは思います。日本国内のユーザーさんっていうのは基本的に快適装備がいろいろついている、そういったモデル、グレードを選ぶ傾向がありますし、そもそも今日本で人気なのってハイブリッドモデルであったり、レクサス社に至っては F スポーツの人気がね、圧倒的かと思います。でも皆さん、550万円あれば、レクサス NX 買えちゃうんですよ。レクサス車を所有してみたいと思ってらっしゃる方にとっては、この価格のエントリーモデルはかなり魅力的な価格設定じゃないでしょうか。というか、250の価格設定自体がもう絶妙すぎてて、これもね、レクサス側の販売戦略なのかとも思えてきますね。NX って SUV の中でも LX を除けば上から2番目なんですよね。その車両が LBX や UX を購入検討して見える方であっても、購入予算枠に入ってきてしまうっていうのは本当にうまい価格設定だなと思います。こういった具合で徐々にね、上のグレードに釣り上げていく、そういったレクサス側の作戦かもしれないですね。この辺は勝手な想像なんですが、ということで今回は NX250 を徹底解説させていただきました。いかがだったでしょうか。最後までご視聴いただきありがとうございます。今後は今日紹介させていただいたガソリンモデルの250の市場なんかも考えてますので、気になる方はですね、ぜひチャンネル登録してもらえると嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。またねー。